いちょ。よ、コーヒーでいいよな。君の名前で間違いないね。告訴状が受理された。告訴したのは鴨志田卓さん、知っているね。それだけならわざわざ来ないんだが、君保護観察期間中だね。傷害の前歴で。おとなしくしてろと言ったのに。それじゃあ来てもらおうか。悪いけど今すぐだ。マジかよ、ったく、がっかりさせやがって。供述は以上かしら。勇気がないってこと？まさか薬の過剰投与で記憶が。いずれにせよこれ以上話しても時間の無駄みたい。残念だわ。ゲームは終わりか。なんともくだらぬ幕切れであったものよ。